どうも皆さん、ガンプラ作ってますか？ガンダム大好きガキオでございます。さて今回はガンプラレビュー動画、機動戦士ガンダム閃光のハサウェイよりハイグレード144分の1、メッサー F01 型のレビューをしていきたいと思います。1年越しぐらいでようやく手に入りましたメッサーの F01 型。むしろこれの前にプレ版で F02 型だとか、あの紫のやつだとかの方を先にゲットしていたガキオでございます。ようやっと F01 型を組むことができます。それでは早速レビューしていく。まずランナーチェックをしていきましょう。ランナーの数は多めでございます。全部で10枚ある感じで、ポリキャップはないですね。で確か ABS も使っていない感じで、本当最近のキットっていう印象ですね。シールも全然使っておりません。今時ですね。はい、そんなわけで完成しました。機動戦士ガンダム閃光のハサウェイよりハイグレード144分の1、メッサー F01 型でございます。いや、やっぱりでかいっすね。素晴らしい重厚感でございます。ファーストと比べるとこんなにサイズが違うんすね。宇宙世紀105年、やべえな。造形も素晴らしいですね。いい感じにこのジオニック的なところもありまして、このね、肩のスパイクアーマーとか超かっこいいっすよね。でシールもほとんど使っておりません。このね、モノアイのピンクの部分とこのね、パイプの黄色の部分とかがシールですけれども、その他は全然シールを使わずにこの色分けでございます。素晴らしいですね。後ろから見るとこんな感じとなっております。案外シンプルなんですよね。このおっぱいみたいな形してる独特なバーニアがまた印象的ですよね。このバーニアの部分は開閉しまして、で微妙に上下に動かすことが可能です。ではいろいろ可動を見ていきましょう。まずこの頭部なんですけれども、はい、全然動きません。横にはほとんど動かない感じっすね。でその代わり若干前方向に傾けることが可能です。こんなもんかな。この首の根元がね、若干せり出す感じになってるんですね。続いて腕部です。腕部も相当バランスいいっすね。角度的にはね、真横まで上げることができまして、肘はね、がっつりここまで曲がってくれます。これは素晴らしい。なかなか動かしやすい腕部となっております。で接続部分がね、こんくらいゴム太になってますんで、安定感はバッチリでございます。続いて胴体です。この子はね、胴体がかなり優秀。ちょっと見ててくださいね。これね、この前にね、ぐいーっと、すごくないですか？ここまで前かがみの状態を取らせることができます。これかなり素晴らしいですね。で、さらにこの状態で左右にもね、若干傾けることができるというかなり優秀な可動範囲となっております。腰の軸はね、そこまで動く感じではないですね。この辺は干渉します。で、腰のこの部分ね、ボールジョイントになっておりますので、動かしてるともしかしたらね、取れやすくなるかもしれないので、この辺は注意が必要です。続いて脚部です。脚部がね、まあ、そこそこ曲がる感じっすね。こんくらい動いてくれるとありがてえな。やっぱりね、動かしてるとここが取れやすいので、注意は必要ですな。太ももの付け根はね、あんまり開かない感じっすね。足首もね、結構自由に稼働はしてくれます。裏のモールドはこんな感じとなっております。これは墨入れが楽しいやつだぞ。で、この裏側のバーニアも再現されておりまして、で、リアスカートはね、このように開閉させることが可能です。あ、いいな。この後ろから見て、バーニアが全部見えるのかっこよくないですか？いや、素晴らしいですね。いい感じに重厚感ある仕上がりとなっております。こう、ドシッとくるよね。若干ね、フロントスカートとこのリアスカートがポロリしやすいところもありますが、そこを除けば全体的にバランスの取れた仕上がりとなっております。では、続いて武装周り見ていきましょう。まずこちら、ロングビームライフルです。いいですね。このデザインがかなり好き。ちゃんと専用の持ち手も付属しております。個人的にはもうちょっとロングでも、このね、体格差に合ってるのかなとは思いますがね。そしてこちら、大型のシールドです。で、裏側はこんな感じとなっております。ここにね、ビームサーベルが収納できます。で、ビームサーベル自体はね、ショルダーアーマーのこの部分にも収納可能となっております。で、ビームサーベルの刃は黄色のロングタイプのやつが2本付属します。やっぱね、大型タイプのモビルスーツなんで、ビームサーベルもゴム太です。はい、そんなビームライフルとシールドを装備させるとこんな感じでございます。かっこいいですね。でもあれか。若干ポージングに難はありかな？やっぱこの腰の部分が動かないのと頭部が動かないから、あんまりこの角度をつけてこう見栄えの効いたポーズを取らせることはできないかもしれないですね。やっぱりビームサーベルもこう持たせてみるけども、どういうポーズつけようね。こいつは結構悩むな。ポージング大好きガキちゃんでもこれはちょっと悩むぞ。でもこのグリップの部分は硬いので、特に激しい動きをしてもビームサーベルが落ちるってことはないですね。いやでもなんかポージングだけすげえ悩むな。悔しいな。
はい、そんなメッサー F01 型、ちょっとポージングね、どうしようか悩むところもありますが、全体的な造形は抜群でございます。確かにこれはいっぱい揃えて並べたら圧巻かもしれないですね。とてもボリューミーなキットでございました。はい、そんなわけで今回はガンプラレビュー動画、機動戦士ガンダム閃光のハサウェイよりハイグレード144分の1、メッサー F01 型の勝ち組レビューをお届けしてまいりました。いや、今回メッサー組んでみて思ったのが、やっぱりボリュームがすごい。前回グスタフ・カール作った時もかなりのボリュームだったなと思いましたが、それ超えてきたかもしれないですね。で、何よりびっくりしたのが、パーツ自体がそこそこ大きいのでかなり組みやすいっす。ポリキャップもないですし、結構サクサク組めるっすなこれ。ちょっと驚きでした。ぜひ再販がかかった時にチェックしてみてはいかがでしょうか。今回は以上です。また次回の動画もご覧ください。ガキオでした。